行ってしもうた。すぐそこにおったのに。お主。うん。おお、忍び殿か。聞いてくだされ。それがしはついに見申した。 女の僧者でござる。遠目にもわかる。美しく、だが儚い様子の。ああ、呼んでおるのはわしなのか尋ねるのじゃった。つい聞き惚れておるうちにすっと 霧の奥へ去ってしもうたわ。父上から霧深い隠し里のこと聞いたことがござった。忌まわしい里ゆえ決して立ち入るでないと。だが今はどうでもよい。 さて、この先はなんとも濃い霧の森よ。あの女僧者のもとへ行くにはどうしたものかな。ステローに戻ってみてはどうだ。なるほど、ステローか。調べの聞こえるところに 繋がっておるやもしれぬな。あの女僧者のもとへ行くためならば、一度ステローを訪ねてみるか。かたじき忍び殿が教え。 星垣猿を。